はい、皆様おはこんばんにちは、おついちあげるとです。それではおついちのビーチャー3ワイルドハント、血塗られたビッシュ続きをプレイしていきたいと思います。今回はマンティコア流派の装備集め後編やっていきたいと思います。で、近くまでは来ております。なのでここの掲示板と、ここの掲示板を受けて行こうかなという感じですね。掲示板巡りもできるからいいねこれね。で掲示板はどこだ。そっちか、こっちに。よいしょー、行って、あー、ロチを呼べよかったけど、まあいいや、とりあえず走りでもなんとかなる。いや、ロチを呼ぼう。ロチを呼ぼう。ロチ？あ、いた。よし、行こうか。いやー、ホタルがその辺にいるんだね、ほんとにね。綺麗だね。いろんなところにいるわ。で、このー、ね、虫の鳴き声ね。いいですね。お、あった。よーし。よいしょー。お知らせクズベ、ほうほう、特に俺の近くでうろうろするな。あ、すいません、未発見の場所だっか。じゃあまあいいや、行こう。最初に入札したんだぞ。あー、なんかイベントあるけど、まあいいや。あれは受けられるクエストってことだね。サイドクエスト的なビックリマークってことですね。あ、違う、こっちじゃん。よいしょ。ほいほい。で、こっち。と待てよ。あー、そっち行っちゃうか。こっち切ってからにしたいな。あ、でもこの辺、ここ見つけた後にどっちみちこっち戻ってくるからいいや。先こっち行こう。まったく最高だ。おお、いた、いった、危な、ほっほっほい、やばいやばいやばい、狼に囲まれるだけやばい。君たちは狼の恐ろしさを知らない。オッケー、はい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 、いた、一発殴られただけでこれだからね、怖いわ。ふぅ、手に余る仕事。第3のグループ、なんだこれ。捨てられた、荷馬車の周りの足跡を調べる。足跡、これか。骨が粉々だ。くそ、すごい力だな。よ、足跡が深い。それと血だ。とにかく逃げようとしたんだ な。何に？労働者たちの足跡をたる。何に襲われた？君たち。こっちに続いてるね。で、こっちか。あは？いや、向こうになんか本当の。やべえ、またスプリガンだ。いった、違う、月の粉使ってどうすんだ。ディメリティウムつけて、で依存種、オイル塗りまして、ほい、ちょっと待て、踊る欲しいなって、ほいよ、ほい、OK、俺も因が結べないからな、これ。ほい。ほい。
回転剣舞ほいほい、どうした、ほい、いった、間違えて2回かけちゃった、オッケー、倒した。目の後ろに何かある、はあ、普通にスプリガインもいるんだ、やせーのが、なんだこれ、穴だ、出てこい、乱暴はしない、労働者の生き残りか、ありがとうウィッチャー様、レビオダの祝福がありますように。1日後、一応まあクリアはしたね、はい、なんかそれだけみたいです、助ければよかっただけらしいです、まあ人助けは重要ですね。で、そんなことよりだ、普通にやっぱりトレジャーハンド探してる間にやっぱなるね、これはね、まあウィッチャーこういうもんだからね、道すがらにこういっぱいあるという感じでございますから、さあ行くぞ、この先だ、コオロギかな、いい音色だね、おお、なんだこれ、すげえな、遺跡だな、エルフの遺跡かな、行け、あ、なんか船の帆が見える、何？沈没船かなんかあるのかい？おお、ここはなんだ？っていうか俺どこに来た？あ、ぜ、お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 ？じゃあ猫に猫流派、猫流派マンティコは、あ、通り過ぎてる。通り過ぎてやろう、こっちだね、あ、やっぱここでよかったんだ、よいしょ、で神殿に行く、神殿に来たけどもなんかあるのかな、なんかある、あ、なんだこれ、記念像公開中止、お、あ、なんか像があったの、神殿に行く、神殿はここじゃないの、預言者レビューダーの記念像、はあはあはあ、いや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 、でどこにあるって、こっち、あ、この下が神殿になってるとか、あー、なるほど、そういうことか、マーテンが書いていた神殿のようだな、中を見て回ろう、何か見つかるかもしれん、思いっきりこの神殿の近くに人がいるね、いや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 、これ完全にトゥームレーダーじゃないですか、え、鶴橋の頭、鶴橋、いいのかな、なんか、お、大丈夫か、なんか墓の方ですごい音がしたぞって言って人が駆けつけないかい、大丈夫かい、まあ、大丈夫だろうね、あー、どう、邪魔するよ、こんな場所に幽霊、おーちっと作って哀れな男を閉じ込めたのか、やっぱ、やっぱ、びっくりした、悪霊のオイル、オッケー、で、ライコ、お、ほい、ほい、回転剣舞、やるね、オッケー、倒した、
ふう、幽霊になったわ。で、他は？お、偉大な物乞いの骨。骨を弔ってやらなければ彼の霊が休まらないな。最初の部屋に石棺があった。あれが使えそうだ。ほうほう。あ、なんか別のクエストになっちゃったこれ。カエド都美堂の嘘とある大資源、大自然。なるほど。カミド都美堂の森がある。ドルイドの聖域なんだ。へえ、ボークレール。ドルイド界のリーダー。1267年神官がカエドドゥから来たドルイドをアングレに避難させることを認めたとき、聖域で紛争が起きたと。強力な魔法消費で守られており、率直に言うと神官から正体がないけど、この地域に訪れることはお勧めしない。トゥサは観光案内。観光案内もあるのね。その前に、絶対あるでしょ、これ。OK。偉大な物乞いの日記。お、ズボンとブーツ。偉大な物乞いの日記。2003年フィアイン7日。攻撃はさらに強さを増している。私の滞在に反対する周辺の村の住人たちは日ごとに攻撃的になってきた。彼らがこれまでの信仰してきた神々の真実を私が語るのが気に入らないようだ。真の救いはレビオダにしかもたらせないということがわからないと。彼らは私を殺すと脅すが、私は死ぬ覚悟ならできている。それがレビオダの定められた運命ならば満面の笑みを浮かべて従うのみだ。フィアイン14日。今死型この上なく素晴らしい客人を見送った。彼こそ孫との回収者。真理と信仰を誰よりも渇望する男だった。マーテンと名乗り、あーマーテンのことか。かつてはウィッチャーだったが、その不名誉な生業を捨て、真理への道を歩むことにしたという。長い時間をかけて語り合い、何時間も共に座って瞑想し祈った。さらにレビオダへの敬意を表すために、彼はかつての生活を象徴するような品々をここに置いて去っていった。なんという成長だろうか。ああ、もしもレビオダ様に仕える信徒が皆彼のような熱意を持って信仰に挑んだならば、この世界はどれほど素晴らしい場所になっただろう。マーテンは過去に手を染めた恥ずべき行いを心苦しい真実として告白してくれた。私は彼に罪を洗い清めたいのならば、隠された礼拝堂に行くよう勧めた。荒涼とした岩場の掘り抜かれたあの、一辺へたどり着くまでの道のりは恐ろしい怪物たちが横行しており、それ自体が試練となるだろう。もしレビオダーが彼を導き生きて神殿に立ち入ることを許したとすれば、それは彼の罪と悪事が許されたことを意味する。それを聞いてマーテンは旅立った。レビオダーが彼の歩みを助けることを祈ろう。1203年フィアインの月、19日。私の運命は決まった。私は信仰のために、真理のために、レビオダーのために死ぬだろう。今夜村から酔った男たちが神殿を襲撃に来た。彼らは憎悪と悪意に満ちたおぞましい口を開き、偉大な物乞いならばレビオダの慈悲を超えと、私を怒鳴りつけた。そして神殿から宝物をすべて奪い去り、書物は彼らにとって無価値だったので無事だった。私を墓地に閉じ込めると、壁を塗り固め駆逐に任せたのだ。おお、ひどいことするね。レビオダが救いの手を差し伸べない限り、私はここで死ぬだろう。私の骨が後世レビオダの栄光を伝えることを祈る。ああ、それであそこで死んで、もう成仏しきれないで異例になったんだな。まあ私が全ていただきますけどね、有効活用させていただきますよ。残念だったな。ウィッチャーに見つかったのが運の尽きだ。まあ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 、待て。今ちゃんとジョブさせてあげるから。なんだっけ、クエスト。サイドクエストでしょ、多分。これだ。違う、これじゃないか。どれだ？いや、これだと思うけどな。
預言者レビオダ教団の聖なる遺跡で、ゲラルトは預言者に熱烈支持者だったビッグベガーと呼ばれる修道者、すみません、会ってないです、ごめんなさい。かわいそうな彼は生きたまま礼拝堂の壁に埋められ、その落ち着かない魂がすぐさまウィッチャーに襲いかかった。ビッグベガーの魂、ああビッグベガーっていうのが物乞いの、偉大なる物乞いなのね。なるほどね。修道士って言っても、あの霊体ってことか。ビッグベガーのベガーの魂が安らかに眠りを助けるには遺体を正しく埋葬するしかないとゲラルトは分かっていた。あったね、前もね、埋葬のやつね、ちゃんと埋葬しないとダメだねっつって。よし、これで安らかに眠れるだろう。オッケー。石棺に刻まれし預言者の言葉。なんか刻まれてるの？刻まれてないね。言うて経験値7しか手に入らないっていうね。基本的にあのレベル以下の経験値はほとんど手に入らないと思っていただいて構いませんので、はい。あれタイムです。OK。でディメリティウムに変えて少し寝よう。補充しておかないといろいろ。さーてとで。多分ワンティコは次の場所がラストだと思うんだがな。クエスト、トレジャーハンド、ワンティコは OK ね。で次なる目的地が左下、あー宮殿庭園の近くだね。よかったよかった。とりあえずここ行きたいけどな。こっちはなんかないのかい？マーカー、マーカーありそうだけどな。いつでも新しいのに変えられる。ひでこと言ってるやつがいいな。そしてこの言葉を捧げる。あ、すいけ、すいませんね。いや、特にマーカーねえな。しょうがない。よいしょ。ロッチ。今日はダメね。オッケー、行こうか。その調子だ、ロッチ。とりあえずこの町を目指す。で掲示板を見て、宮殿庭に行きます。なんだあれ。ああここに像があったわ。あまあでもどっちみち下まで行かないとね。なんか貼ってあるぞ。なんだこれ。公爵。療法第161条に基づき、ボークレール司法務長官はマークの息子ロス、別名ハーフブリードについて、本人の法廷に連行または当人の死亡を確認できる証拠を提出した者に賞金を与えることをここに提示する。逮捕令状が出てますね。はあ、覚えておこうか。暴動を起こす者には牢屋と鞭打ちが待ってる。いいね。素晴らしいと思うよ。でこっち行って下行って、でこっちか。あいや向こうの道だ。行くぞ。道を間違えた。こっちだね。あ、なんかいる。隠されたか。ロットフィンドだ。鹿としてスルー。すまんな、やってる暇はないのでな。装備が整ったらまた相手してやる。でこっちに行きまして、なんかその辺にバカバカあるな。おかしな場所だ。でこの町か。ああやっとこついた。カステルブドウ園。カステルラビロロブドウ園。上手じゃない。最高の赤ワインはボンビーノネロ。で、ああここにもあるぞ。自分の仕事をする。それだ。手配殺人強盗だ。真ん中のはさっきのだね。アントニー・スターリング・ストラッケン。ロス別名ハーフブリード。フェリベルト・ポーフィンガー・フォン・ウィッタン。お
そのうち合いそうだけどな。怪物に注意。女性の皆さん、恋人から目を離さないで。いつでも気軽に飲めるベルメンティーノのワイン。ベルメンティーノ。警告。求む魔法の達人。おとぎ話の語り部。未発見の場所と多分クエストを受けたかな。騎士の物語。子供が怖がってる。すまないね。あの怪物を倒せるのはウィッチャーしかいない。何の怪物？ボクレールの怪物ね。まあ任せておきなって、もうちょい待っときなって。で宮殿庭園に行きまして、よし、魔法の達人。魔法を見てもクソを漏らして逃げ出したりしない、ケツの穴の閉まった男を求む。魔女を叩きのめして懲らしめてやってほしい。ホックスフォローの木で切っているから訪ねに来てくれ。ジェイコブだ。木こりをやってる。それから脳みその代わりにクソが詰まった道化どもに言っておくが、ふざけているのは、ふざけるのは終わりにしとけ。すげえなんか怒り狂ってんのか、暴言吐きまくってんの。よっぽどのことがあったんだ。でここに隠された礼拝堂があるってことなのかい。なんかいるぞーい、なんかやるぞ。何がいる？何が？イノシシ。いや、イノシシの他にも何かいる。間違いなく何かいる。イノシシの鳴き声なんかじゃない。まあ、イノシシはね、別にこっちから危害を加えなければ、襲ってくることはないでしょう。多分。ジール・ルリカット。ゴルゴンさん、これか、ゴルゴンさんのふもとなんだ。ほい、ここだ。この奥にあるとさ、さすがに猫の目飲むか。ここは暗そうだね、夜だしね。こんなところに礼拝堂なんかあるんだね。すごいね。偉大な物語の言葉通りだ。マーテンが訪れた礼拝所はこの洞窟の中だな。この洞窟の中、何がいる？なんだ？どうなってんだ。なんかやばい煙を吸っちゃってるよ。裸の女、洞窟の中に何か変だぞ。なんか変だぞこれ。隠された礼拝堂を調べる。いやー、絶対なんかこう幻覚系の魔物が出てるでしょこれ。なんだ、ホグレットなしでもいるのか。なんか他には、これはあ、笑ってますか。いやー、近づかない方がいい。ブルクサとかではなさそうだけどな。よいしょ、ここを上がり、ここを上がって、物乞い？なんで物乞いがいるんだこんなに。ほいほい。身寄りはみんな死に、こんなところに物乞い？何かを学ぶ。さっき、なんだっけ、前回のやつ覚えちゃったね、忘れちゃったな。物乞いにはなんかスイカを与えろみたいなことを言ってなかったっけ。消えた。哀れなものにお恵みを。なんかやると消えるな。旦那、恵まれないものに施しを。施しを与えなさい。だがしかし、彼の膝にはスイカを半分だけ置きなさいみたいなこと言ってたよね。とりあえず全部施してみるか。
どうせ1クラウンとかそんぐらいでしょ。はい、これで、これで最後だ。一体何が起こるんだ。消す、つける。あー、あんまり見ないのか。なんか奥にすごいいるな。あ、違う、ライコン乗っちゃった。もう OK。 は？さっきのあれか、木の根か。おー、この先？お、なんだ？おい、さあ来い。なんだこいつら、気持ち悪い。やべ、おう、ぶね。ほうほうほう。 OK、 ちょっと離れて踊る。欲しい、燃えろ。昆虫種にはやっぱり炎だね、よく燃えますわ。はい、回転剣舞。ほい、オッケー、カウンター。いなくなった。怪物は現実なのか、怪物もなんか幻なのか分からんな。こっちになんかあるで、さらに上、この先？ああ、アードで壊せんな。アード。うわ、眩しい。で、こっからは？はあ。即身物がいるぞ。ありえない。謎の男。何者だ？お、うなずいた。もう何の幻も見えない。あれが最後だったならいいが。何だったんだ？マーテンの日記。マンティコア、竜、銀のあれ。あ、一個取ってないな。ついに終わった。試練の洞窟にたどり着き、神聖な隠された礼拝堂に足を踏み入れたんだ。ここまでの道は忘れない出来事の連続だった。火を吐く巨大な怪物に襲われ、ドラウナーとエンドレガの足し合わせたような化け物に襲われ、野獣の顔を持つ群れに襲われ、それでもレビオダは私に微笑み、この苦難に満ちた試練を生き延びる力をくださったのだ。はい、旅路の果てにこの隠された礼拝堂で私は瞑想の世界に身を投じた。するとレビオダは私の心にある光景で満たされた。美しい湖の水晶のように澄んだ水が私を包み込み、魂まで流れ込んで、あらゆる邪悪と不道徳を洗い流したのだ。目が覚めた時、レビオダがこの巡礼の最後の目的地を示したのだと確信した。レビオダが弟子たちの体と心を癒し清めたという、錠剤の湖かな、城塞の湖だ。レビオダの神殿では偉大な物語名で知られる賢者の知恵の光に、よくすることができた。過去彼が今も息災であることを、そして彼が真実のみを語り、誰も気づけないと村の人々が理解していることを祈る。まあ死んじゃいましたけどね。彼の助言に従い、私は以前の人生に縛り付けるあらゆるものを捨て去らなければならない。簡単なことではない。これらの設計図を手に入れるため途方もない時間と労力をかけ、多大な犠牲を払ってきたのだから。しかし今の私は正しい道を知っている。それはこれはレビオダへのささやかな捧げ物としよう。先に進もう。城塞の湖を目指さなければ。この道は困難で犠牲を払わずには進めないが、進むごとに道はまっすぐはっきり見え始め、心が軽くなるのを感じる。正しい道を歩んでいるという確信は鉄のように強く、鋼のように硬くなる一方だ。レビオダに、なんだっけ、誉れあれかな。たたえあれ。食材のために湖のほとりに行った。そのあたりを調べよう。オッケー。
何か意味のあるやつなんだ。何なんだろう、さっきの人は誰なんだ、そもそも。俺はこっから戻れないのかい。戻れないね。しゃあない、戻るか。まあ合ってたのかな、誘惑を避け、まあ物乞いを助けで、こうね、困ってる人を助けるみたいな感じでよろしかったのかしら。ここはなんかある、ブラッドモスだけか。特になんもないね。よし。ああ、でもちゃんと怪物はいたんだな。気持ち悪いねこいつ、なんかかまど馬みたい。猫の目を飲んで、ほらもういないもんな。やはり幻覚だったのか。こっちはなんだ。あ、特に意味はないのね。こっちからも行けますよーなやつだね。すごいな、金の塊がボコボコ手に入るな、こっちは。よし、さあ出ようか。で、錠剤の湖に行かないといけないな。ちなみにどこにある？上。あ、上、すげえ上。ブロービブまで飛ばないとダメだな。とりあえず宮殿庭園に戻ってファーストトラベルだね。さあ残り1個ですね。結構すんなりとは取れたけど、あとは普通に作ってもらえばいいな。で、マンティコア装備をメインにして、今後またちょこちょこ伝説級の装備を揃えつつって感じになると思いますね。よいしょ、ここだ。これか。で、一旦ここに飛び、OK。で、掲示板、掲示板があるはずだ。この横。あった。OK。ほい、ほい、ほい、ほい。他方の怪物。他方の名で調べれば、知られるワイン園は、我が資産の一部であり、採取するメロンブランの素晴らしさで世界を備えに届かせているが、そこに化け物が住み着いたと思われる。その怪物を追跡し、退避した騎士には名誉と名声だけでなく、決して安くない報奨金が与えられる。よって、トゥさんの住む勇敢で屈強な男はこの呼びかけに応じ、早急に他方を訪れ、下記の依頼主と詳細を面談されたし、エム・ドブルホー。あー、ソロカルフル牛の謎なんだろうね。キャトルミューテンションかな。スキッパラを抱えて巡回か。まあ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 、とりあえず今はマンティコアの方を優先しよう。ちょっと一回ここで、寝まして、よし、牛のブルース。っていうかさ、なんか瞑想しても回復しない霊薬ないか。これ3つだけだっけ。あ、3つか、いいのか。そうか、そんな煎じ薬が5つも飲めたら最強になってしまうな。多分土台も潰れているだろう。なんだ、急にあのクマリファ伝説がここにありますけど、まあいいわ。とりあえずね。よいしょ。ほい。よし。降りて。
最後。まあ順序よくね、おいおいやっていきますよ、おいおいとね。なんか右側でも多分クエストあるな。錠剤の湖はこの先らしい。結構な遠あれだね、道のりだね。1300もある。まだでこっちに行って、いやーもう森の中とか怖いわ。何出てくるかわからん。行けろーし。でこっちに行って、ああ下はあれか、別の目的地だ。上はあと400だね、もうちょっとだね。お違うな、こっちじゃないぞ。行けローチ。そこで間違えたか、こっちだ。いやーだいぶトゥさんの外れにあるね。もうちょいだな、ここを右、湖っていうぐらいだからな。近場には何かあんのか。バゼニ牧場、牧場があるね。よーあー修羅がいるな。は何かいる、ちょっとヤバそうなのいる。ちょっと一回もうヤバそう、どう考えてもヤバそう。ちょっとヤバそうなのがなんかいたよ、あれ。ちょっとローチここで、俺こっち行くから、また後で会おう。あれはちょっとまた後でにしよう、装備が整ってから倒すことにしよう。すごいな、霧が出てるな。ここか、ああ湖あるわ。お、なんかいるぞ、誰かいる。約束したはずだ、お宝は山分け。あ、3等分とな。これお尋ね者じゃねえの、あの3人組。ガキの頃からの悪い癖で。おいみんな、なんだ、おいちょっと待て、回り込め取り囲むんだ。おお、なんか話してたんちゃうんかい。なんか取り分がどうのこうのって。今のうちだぞ。魔法だ、なんかなくて使ったぞ。ほら頭の中でガンガン響きやがら。はい、あ人間楽だわ、人間楽だ。オッケー。どうして武器を持ったウィッチャーを襲って命を無駄にするんだ。理解できん、俺の顔がそんなに気に入らないか。本当だよ、本当にそう思ったわ。マーカーが記していた湖だ、間違いない、いいところか。はあ、全く人間っていうのはね、まあ基本的に人間に嫌われてるからね、ウィッチャーはね。ゲラルトも一回人間にね、おお、まあ何でもいいや、とりあえず金目のものは全部もらっておこう。これさっきの3人じゃないの、違うのかね。張り紙にあった、そうゲラルトもね、一回あの人間に熊手で刺されて殺されちゃってますから、殺されたっていうか、まあ死を味わっているからね。ここ通れそうで通れないな。なんだ、一応ドアマークはついてるんだから、ハードでも壊せない。この湖の下かな。あー、あるね、2つぐらいある。オッケー、黒シャチを飲もう。黒シャチを飲んで行きまーす。わーお、綺麗。あの下なんかあるな、間違いなく。なんかすごいいっぱいあるぞ。ゴブレット割って、はい、クラウンがあって、
ほうほうほう、なんか宝がいっぱいあるぞ。おお。ちょっと息が続かないんですが、一回上がりましょうか。一回上がりましょう。なんかあの先にもあるな。この下ない？なんかここあるでしょ。これなんだ、開かないあれがあるぞ。宝箱があるぞ。我が家に勝るものなし。なんか出来上がったようだ。よいしょ。いや、ここで釣りしたら結構釣れそうだね。ほう。エリア外か。この辺がエリア内。なんかある？こっちかな。これは？いや、角ゴケか。これはクラウン。おー、となるとん、なんか今赤いの見えたぞ。あった、これだ。あった、固定。なんでこんな宝石がいっぱい。あれかな、やっぱりお賽銭的なやつなのかな。さあ、最後の手紙を読みましょうかね。とりあえず、ふぅ、陸に上がろう。オッケー。で、所持品で、ほ、手紙。あったあった。こうすればいいのか。なるほど、覚えとこう。待て、最後の手紙。2003年ピアインの月、32日、旅は終わった。このマーテンは、この日をもって幼い頃にマンティゴア流派のウィッチャーギルドに差し出され、邪悪な変異を施され、破壊的な訓練を強制されて作り変えられたウィッチャーとして自分を捨てる。巡礼を終え、かつての生き方に自分の縛り付けたものを全て捨て去った。試練の洞窟にある隠された礼拝堂を訪れ、生きて戻ったのだ。今日、私は生まれ変わる。この錠剤の湖で、ウィッチャーとしてのかつての体を象徴する最後の品々を捨てる。同時に執着と怒り、そして責務も捨て去ろう。かつての自分の全てを、名前までも全て捨ててしまおう。これからはシェイベルとなる。新たな人生を始めるのは、最も偉大になるレビオダに感謝を。新しい自分に突き動かされるように、まだ見ぬ国や土地を目指したくなっている。この旅で私を助けてくれた良き人々は皆この心の声を聞き、それに従わねばならないと説いていた。なぜならレビオダは心の声を通じて我々に語りかけるのだから、その言葉に逆らうべきではない。北へ向かおう。テメリアへ、エイダンへ、さらには竜の山を目指して、道の途中ではレビオダの栄光を称え、良き行いを続けよう。それがかの預言者の記した道なのだ。シェイベルって出てきてたかな、ちょっと忘れちゃったな。マーテンが最後に来た場所だ。オッケー。よっしゃ、揃った。よーし、これを作ってもらおう。で、一番最寄りがですね、この上になんかあるな。標識ねえかな、この上。あ、オオカミがいる。あー、ワークもいる。あー、さよなら。あー、さよなら。あー、さよなら。あー、どうもどうも。あー、どうもどうも。よし。ふん。なんかある？あるな。お、青から赤。いやー、マーカー的なのないか。さすがにないか。
ここもないね。仕方がない。道に出て落ちていこう。ここ落ちたら多分痛い。ほっ、ういえ、ういえ、行くぞローチ。よし。で、最寄りがですね、やばいのがいるところですね。なので、さっさと見つからないようにささっと飛びたいですね。よし、これででも新しい装備にできるぞ。まあまあまあ、ヘビリューハも頑張ってくれたので、ヘビリューハの代わりに新月の代わりに聞かざろうかな。そうしよう。んで、あ、違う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 、これあれだ、クエストの方に行ってる。 OK、 確かこの辺に OK ある。あれなんだろうね、やばいよね。人狼系なのかな、なんかそんな感じするけど。まあとりあえずここに戻ろう。おお、酔っ払ってんぞおい、大丈夫か。で、ここだっけ、カジギルド町、ここだな。多分作ってくれんじゃねえかなと思うんだが。すげえ悲鳴聞こえたけど大丈夫かな。で、あ、これか。なんか張り紙してある。このような大会を見たことはないでしょう。このような大会は初めて開かれるのですから、すべてのグエンと愛好者が招待され、世界中から集まったプレイヤー相手に戦います。このトーナメントは新たに加わった刺激的なスケリッチ派閥をプレイする機会を提供します。大会はフェザントリー邸で開催されます。モニエ伯爵はあなたをお待ちしております。へぇ、グエントの世界大会みたいなのがあるんだね。後で受けに行こう。チェス！いや、捜索がうまくいくことを願うよ。すでに見つけたものがある。すでに見つけたものがある。素晴らしい。写しを撮ろう。いいぞ。これでついにギルド長の肩書きが得られるな。ありがとう、ウィッチャー。どういたしまして。おお、達人の中の達人。経験値7。何か作ってもらえるか。何か作ってもらえるか。おお、クラウン500もらえた。で、まずは、マンティパー流、おお、おお、ディメリティウム版が足りない。ディメリティウム版が足りないって。ディメリティウム版は作れる。オッケー、作った。で、制作。ほい、ほい。これで作れる？あ、作れるね。マンティコア流派の鎧。オッケー。で、あとは、あ、一個ずつ、まあ、戻しといて。はい。で、下半身でしょ？マンティコア流派のズボン。オッケー。作れる。いやー、飛竜の顔やっぱいるなー。で、こうって。はい。で、石弓がなくて、これで足。はぁー、ディベリティブバカだい。いやー、いろいろ溜め込んどいてよかった、今まで。結構溜め込んであるからね。そんなに材料がないってことはないよ。OK。よっしゃ。
じゃあな。じゃあな。良き放浪の旅を。で、あ、違う、あと剣だ。でも剣作れんの、こいつ。いや、剣は作れないよな、多分な。じゃあな。良き放浪の旅を。あ、でも待てよ、剣のマークもついてるぞ、一応。ちょっとごめんね。あー、違う、ごめんなさい。なん、よいしょ、よいしょ、よいしょ。剣は作れる？あ、剣も作ってもらえるわ。マンティコア流派の剣あった。ほわん。あ、いいね。これで武器と防具屋。まあ、たまにはね、服部に顔出さないと怒られるからな。たまには帰るけど。とりあえずに、トゥさんで、作り物をしたいときは、ここに来ればいいはずだ。やったー、よっしゃー。じゃあな。じゃあな。良き放浪の旅を。で、とりあえずね、とりあえず、家に帰って、家に帰って、装備しよう。腕のケツを舐めて、オークレールの開門に気をつけろ。よいしょ。なんて日なの。いい日じゃないか。いや、生まれつきだ。オッケー。ニルフガード領だからニルフガード語があるな。流れてんな。すごいよね、ゲームなのに、パークライプライマルと一緒だけど、このニルフガード帝国語がちゃんとあるっていうね。コルボ・ビアンカ・ブドウェイ。で、新しく何ができたって。おお、これは素晴らしい。あ、まだできてない。いや、できたんだよな、これな。クエスト。ちゃんと奥にいるもんな。トレジャーハントじゃない。サイドクエスト。我が家に勝るものなし。うん。できたね。おー、いいじゃない。ローチ、すげえな。でかっ。オッケー。で、あとゲストルームも出来上がってるはずだな。ゲストルームは上だっけ。わ、すごいな。わあ、ベッドもすげえ豪華になって。あ、そうだ、ベッドも自分で発注したんだったな。あ、いったー。ほうほう、なんかどんどん豪華になってくんな。金に物を寄せてんな。今まで溜め込んだからな。わお、ベッド。はぁ、寝れるのかな。おう、寝れる。ベッドレベル、王族。体力、最大体力が1000、2時間分1000。はぁ、あ。経験値、獲得経験値 5%、ほう。爆薬、霊薬のチャージが1つ、ほう。ローチの気合が 100% 増加する、ほう。あ、寝るだけでいいんだ。へぇ。寝とこ。すごいな。寝た方がいいじゃん、絶対これ。体力1000だぜ。めちゃめちゃすごいわ。はい、それでは皆様、装備してみましょう。まあ足元から行きましょうかね。はい、変わりまして。はい、変わりまして。変わりまして。お、ボーナスを獲得。はい、変わります。おー、そして剣も、マンティコアに変えます。飛び切りの装い。アンロック。実績アンロックした。お、あー、すげえ。もう、ウィッチャー1のだ。ウィッチャー1のゲラウトだ。
へえ。もうちょっとこれひげ剃ったら若いけどね。だいぶワンからは結構年食ってるように見えるからな。いや、いいですね。で、これを、今まで頑張っていただいてね、鎧盾をすべて取って、ヘビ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 。あれ？なんか赤い。なんか赤くなっちゃってるよ、これ。まあいいか。あ、まあでも色染めるとあそこがこういう風に色になるってことなのかな。へえ、かっこいいな。はい。じゃあ、こんな感じかな。はい、ということで、今日はこの辺で終わりにしておきましょう。次回はまた続きから、まあ装備新調しましたので、どんどんね、またクエストをこなしていきたいと思います。その前にあれだな、俺はこの後、ノビグラドに戻って、ベレンか、ベレンに戻って、ルーンを施さないとな。はい、ということで、また次回もお楽しみに。最後までご視聴いただきましてありがとうございました。次に会う時は、ウィッチャーの高みだよ。